遠藤、6難の内容を確認しますと次のようになります。1、仏の滅後にアクセで法華経を説くこと。2、仏の滅後に法華経を書き、あるいは人にも書かせること。3、仏の滅後にアクセでしばらくの間でも法華経を読むこと。4、仏の滅後に一人のためにでも法華経を説くこと。5、仏の滅後に法華経を聞き、その意味を問うこと。6、仏の滅後によく法華経を受持すること。要するに、アクセにおいて法華経を自供を受けたにわたって修行することは極めて難しいというのです。池田、それはなぜなのか。末法の法華経が南妙法蓮華経の大白法であるということもあるでしょう。法を広める資格の問題もあるでしょう。自由の菩薩にあらずんば行事がたき妙法ですから。その上でやはり法華経を行ずれば必ず大難がある。そこがポイントでしょう。大聖人は音菊伝で法灯本の司教難事、この経は保ちがたしの門についてこう仰せです。この法華経を保つ者は何に合わんと心得て保つなりと。斉藤、この法華経は末法の法華経である南妙法蓮華経のご本尊であり、保つとは妙法の光線ルフに生き抜いていくことですね。これが大変なんでございますって話ですね。要するにもう創価学会員ですって公表するだけでも必ず偏見の目持たれますし、いじめられるじゃないけど、自分の信仰してることを公表するだけでももうリスクがあるというか、もうなんですよ。もう誰だってみんな幸せに暮らしたいんだから、そんなことをあえてしたくないよねって話だけど、まあね、それもリスクの上で言わないと言えない話ですよね。そうね。しかもさらにそれを人に勧めるわけですから、そりゃ難が起きるのは当たり前であって、みんな幸せに暮らしたいと思ってるのに、なんでそんなリスクを負うことがあるのかってことだから、しかも仏の滅後にっていうことなんで、自分の力で伝えないといけないってことだから、いかにそれが大変なことなのかっていう話でね。むちゃくちゃ大変だよね、確かに。リスクでしかないんで、それでもそれに勝るメリットはあるので、やるんだけどね。変化をしたくない生き物ですもんね、人間って。だって今が安心なんだもん。そうですよ。それを買いに行こうっていうことはやっぱ変なやつなんですよね、そいつらから見れば。そうですよ。それは何に合うっていうのはその通りだ、幸せになるのが目的だったらうまいもん食って寝たい時に寝て、ね、三大欲求が満たされてればそれでいいわけですけど、それで快感は得られるから、それが幸せみたいなもんですよ。まあね。なんでそれで苦労することをわざわざせなあかんのかっていう、永遠に続かないからですけどね、その三大欲求の快感も。まあ一瞬でしょうね、その時だけじゃない。これをどうやって解決したらいいんだっていうところで生まれたのが仏教ですから、そうね。そのためには何と向き合わないといけないというね、すごく大変なことなんでございます。でそれをねやられているリスナーの方たちは本当にすごいと思いますし、歴代の先輩方もそうですが、いかに大変なことをなされたのか、命がけじゃないとできないですよ。またどんどん難しいんじゃないかなって個人的には思うんですよね。要は変化をしたくないっていう生き物っていう前提でこうやって変化を促すような活動をしてるわけじゃないですか。そうですね。でも世界はっていうか現代はとんでもない勢いで変化してるじゃないですか。要は自分が変化しないっていうことが最大のリスクじゃないのって僕は思うんですけど、そうやって言われてる方もたくさんいるし、でそういう力をつけるためにはこういうことをしていかんとやばいよねっていうね。それも勉強とか筋トレとか、そういうことだったら大変だけどできるんだけど、この法華経の話をね人に進めていくとかいう話、これはなかなかできるもんじゃないっていう話ですね。これ大変だったなかなかね、コアなとこだもんね。もう YouTube チャンネル作るのでもめちゃめちゃ勇気いったし、だそれだけすごいことやってんだぞと、褒めていただいてんだと、先生からねと思って読み進めていきましょうって話です。遠藤、難を耐え抜いて妙法愚通を貫いてこそ法華経を保つということになります。
宗門のように愚教もせず難を避け経文を読んでいるだけでは法華経を保つことになりません。須田、その度胸でさえサボりがちだそうですよ。そうなんですかっていう話ですがね。爆笑。だからわからないんですけど、僕らはもう全然関わりがないのでね、そうね。宗門のほどはね。だけどもそうらしいっていう話ですよね。あかんやんって話ですよね。失笑。斉藤、その意味では准教の牧口先生はじめ創価学会こそ現代において法華経を保つ汝を実践してきたと言えますね。池田、法華経の六難悔いに照らせばそれがどれほど大変なことであるかがわかるのです。権力にもよらず、権威にもよらず、財力にもよらず、民衆が民衆の力で民衆のために民衆を幸福にする大法を世界128カ国地域2011年11月現在192カ国地域に広めてきたのです。日蓮大聖人が称えてくださっているでしょう。釈迦他方十方の諸仏が喝采を送っていることでしょいかに汝をされてきたのか、世界中の SGI の方々がう。192カ国ですからね、すごいことですね。汝であるゆえに釈尊も浄土の直後には法を説くことをためらいました。大聖人も立宗の前に迷われたと言われています。不幸の根源がどこにあるかを一言でも言えば、自分はもちろん父母兄弟師匠にまで国司からの横難が襲ってくることは疑えない。しかしもし言わなければ無慈悲になってしまう。言うべきか言わざるべきかと悩まれた。法華経や涅槃経等の経文に照らして考えるならば、もし本当のことを言わなければ今世は何もなくても後生は必ず無間地獄に落ちる。言えば三生島が必ず競い起こるだろう。そう考えられた上で立宗を決断された。そしてもし横難が起こった時に体験するぐらいならば初めから言わない方が良いと考えられた。その時思い起こされたのが法東本の六難悔いであると言われています。遠藤、六難悔いを思い起こされて大聖人は今度強情の菩提心を起こして退転せじとの請願を立てられたのですね。そこで問題はなぜ法華経を広めれば難が起こるのかということです。釈尊もこれ人に言った方がいいのか、すごいこと分かったけどこれ人に言った方がいいのかって悩まれた。大聖人も立宗宣言すべきか、南無法蓮華経これを人に伝えていった方がいいのかどうなのか、言ったら世間からの難が来ると、国主からの大難が来て、自分の身内とか師匠にまで難が来てしまうかもしれない、でも言わなかったら無慈悲になってしまう、めちゃめちゃ悩まれたという、目の前にとんでもなくでかい壁があったんでしょうね。言わなかったら自分は無慈悲、言ったら言ったで三生島が襲ってくる、言わなかったら今世は何もなくても来世は無限地獄だろうと、自分のエゴってことになっちゃいますからね、人に言わないってこと、これで追い詰められた追い詰められたというか追い詰められた大聖人までですね、もう大慈悲心を起こされまして、言うんだったら大難が来ても退転しないぞと、そう決意をされて、そして令和の今の我々にまで通じる、そこの一つの判断によって今現代の我々にも届いているということですね。すごいですよね。須田、まず法華経が釈仏の経であり随時の経であることが挙げられます。仏の心そのままを相手に妥協せずまっすぐに主張する、その意味では反発が起こるのは当然だと思います。斉藤、確かに良薬は口に逃がしです。真実を言うことがかえって反発を招くのは歴史上無数に例があります。ガリレオなどの科学者も含めて多くの尖閣者が命に及ぶ迫害を受けてきました。遠藤、権力というのは自分たちの安住している世界像が崩されようとするときは、たとえ真理であってもそれを否定し猛烈に反撃してきますね。須田、宗教裁判で有罪を宣告されてもそれでも地球は回っているとつぶやいたという伝説は有名ですが、ガリレオの場合彼の主張を潰そうとしたのは教会の権力とともに当時の社会をイデオロギー的に担っていた伝統的なスコラ哲学者たちでした。池田、イデオロギーというと難しくなるけど、
どんな社会であれ、またいかなる時代であれ、そこには必ず人々の意識を支えている世界観なり価値観がある。それに抵触するものが現れると反動が起きるというのは古今東西変わることがない。須田、デカルトもそうですね。彼は宇宙論を表しながら、内容がコペルニクスの地動説に論及していたためにガリレオの二の舞になることを避け、以降公にしなかった。いうことでございましたね。うんまあ本当に科学が発展するによってっていうのもありますけど、時代時代の常識っていうものは変わってくるものでございまして、ね、価値観もそれぞれ変わってきますよね。そうですよね。うんその中で今まででは常識だったっていう価値観の中だったけど、時代が過ぎてくるとその常識ってどうなんだろうっていう世代が現れたりとかするわけですね。例えばオールバックみたいな、オールバックというかオールバック、髪型の問題ね。オールバックみたいな髪型が当たり前、男は、っていう中でビートルズが前髪垂らすみたいな髪型で登場しましたよね。あれも常識外れなんですよ、あれ。あの当時の世界観からすると、当時からすると、女子みたいな掃除モップみたいな頭しやがって掃除モップって言われてたからモップ頭ってへえ、もうバカにされまくった。でも次の世代からしたらみんな同じ髪型っていうこと自体が非常識じゃないかっていうふうに思い始めたわけです。60年代のイギリス、アメリカは。なるほどね。でいう中でどんどん前髪垂らす人もいて、もちろんオールバックとかもいて、いろんな髪型が多種多様になってきて、男でも肩まで髪の毛伸ばすみたいな、なんか夏の常識をぶっ壊すことが常識になってくるみたいな、そういう時代なんで、それはそれで今度次の世代がロン毛とかダセとかそういう感じになって、なんかこういうこと繰り返していくんだけど、常識って変わってきますよね。で今はだから僕が言いたいのは、世間的にも今多様性だっていうふうにね言われてて、こう常識をこうぶっ壊そうとする働きが出てきてますけど、学科の中でもって話ですね。これが言いたいことですよね。やっぱ常識っていうのも変わってくるので、時代ごとに、昔の時代の当たり前っていうものがどうも違和感を感じてしまうっていう世代なんですよ。でそれを言うってことは価値観を刺激しちゃうんですよね。だからすごく怒られるというかでも若い子に伝えていくんだったらやっぱりね、随分ビギンで対応していってさ、仏法をついてってもらいたいわけじゃん、本当に。だから今回が初めてじゃないので、創価学科の新人はいろんな当時の人たちの価値観に合わせながら、やり方とかアウトプットの仕方変えていきながらつながってきたので、それをする時代に入ってきたのかなというね。2026年に関しては、本当に我々世代が先頭に立つつもりで、学会としてもそれを期待していると思いますし、世界青年学会躍動の年って銘打ってるわけですから、どんどん先頭に立ってくれって思ってくれてると思います。俺は池田先生はそういうふうに思われてると思う。若者が先頭に立てと。そうね。池田先生も現にそうされたから。ありえないぐらい当時で言ったら若い会長でしたもんね。めちゃくちゃ斬新なこと言われてたんで、あの時代からそういうことやね。なるほど。それはね、ものすごい難が来るんですね。これをやるってことは覚悟がいるし、これ6難ね。6難に今我々は立ち向かってるんだから、それは大変だよと。そりゃそうだ。でもそれを楽しみながらやれてるでしょ。すごいことでしょこれね。誰も褒めてくんないけど、俺は自分で褒めるよ。俺も山本君を褒めるし、俺自身も褒めたい。そして今ね、表には出てないけど、目立ってはないけど、そういう活動されているリスナーの方だったり、学会の方、SGI の方を俺はリスペクトしてます。共に知り合いになりたいし、一緒に手を組んで大きいことやっていきたい、思ってますよね。そうやね。価値の創造だもんね。もう難しいこと考えずにトレンドを作るでいいんじゃないですか。作っていきますか。だってそういうことでしょ。価値を変えていくって、トレンドでしょ。創価と書いてトレンドと読むみたいなね。いいじゃない。いい、よかった。だって価値の創造だから、常に新しいことを創造していく側にいるんだからね。伝統的でありながら、常に新しいものを生み出していくのは創価学会だ。変革していきましょうよ。お願いいたしますと。はい。お疲れ。おつもと。